それで今回お話をさせていただくのは、この守谷神社の存在と、それから御柱とのつながりというようなことで、今日はテーマにしてお話をさせていただこうかなというふうに思ってきました。退屈かもしれませんけれども、時間の許す限りお話しさせていただきたいと思っています。まず私が78代ということがたどっていきますと、初めにたどっていきますと、守谷神というものにたどり着きます。で、その守谷神というのが、どういう存在であったかということで、今日もしかしたら皆様にお配りした1ページ目の丸1というところに、書かれた内容についてお話ししたいと思います。私のお話は古い言い伝えによればということから始まります。読ませていただきます。古い言い伝えによれば、太古の昔、日本列島へ渡ってきた1000人がおりました。1000人というふうに言っているのは1000人と言っていただいてもいいかもしれません。あらゆる三霊地を踏破し、黒曜石の宝庫でもある信濃の国を開いた国津神とされています。そして最後に、幾多の山海の重なる真ん中に静まって、朝日ただ差し、夕日和やかに、雪や風も程よく、その上守りに良い守谷山の岩倉に狩猟漁業の守護神北斗星をお祭りし、祈祷の湯庭と定められました。麓には泉湧き、井出湯湧き、真冬ともなれば龍神が大音響を上げて張り渡った、氷を割って雨かける。神秘の湖が常にへきへきと水をたたえていました。大体これはどこのところを指しているかなっていうのをちょっと想像しながら、聞いていただきたいと思いますが、天竜川の諏訪湖とそれから天竜川のあたりを想像していただけばいいかと思います。湖に流れ集まる谷川は龍神のひげ、湖を龍神の頭として流れる天竜川がやがてたぎり、大田切、駒ヶ根にあります大田切というところまでをご神領、うちのおわがたと定められました。また、北斗星のおわす北の空の橋の山々を国境と定め、船を越えては越の国、高い橋の山の方、高椿山、音椿山と言いました。これは昔の言い方で言ってますので、越の国は新潟県ですね。そして北斗の神が安らげた山を戸隠山と呼びました。これは今現在は戸隠山と言いますね。さらに幾多品坂の多い国のうちを信濃の国と名付けられたと伝えています。品坂というのは坂のことでしょうかね。これたくさんうねって続いている坂のことでしょう。そういう品坂の多い国のうちを信濃の国と名付けられたと伝えています。戸隠山は守谷山の岩倉から望みますと、山脈の重なる信濃の国でありながら、不思議と何の触りもなく視野の果て、北斗星の瞬くところに静まっています。千人は戸隠山を千人道場、つまり湯庭とし、越の国から塩や魚、海藻類の商いの司である巫女を直接仕切っていたそうな。そして千人は守谷山の中腹に竹以上を砦とし、野呂山を定め専用の峠を決めました。一般人の山道、道参道は五街峠として商い、仏興の繁栄を図り、ここを武井の里と名付けて住み続けたと言います。
森屋さんを賑わとして代々栄えたと伝える国つかみモレやセニンが活躍したのは稲作りのことが話題に上る以前の昔のことでありましたというふうに、これは主に今井野口さんのお話の中から聞かせていただいた内容なんですけれども、私は本当にこういうふうに祖先がこの地に来たなっていう感じをどうしてもうなずきながら聞きました。どうしてもというか疑う余地一つもなかったっていうことですね。でもしなぜっていうのはあるかもしれないんですが、いくつもあるんでしょうけれども、しかし私にとってはなるほどそうかっていうふうに思いました。したがってこれは何のなんでしょうかね、証もないっていうことを言われてしまう、それまでかもしれませんけれども、一子九伝というもので伝えてきた森屋家の伝え方、これは文字もないペンも文字もないというかペンもないね、紙もない、そういうところで書いて残したとかっていうことではなく口伝えだったということですよね。そして、次の代に伝えていった。でその時にですね、やっぱり大事なことを落とさずに全部これを口伝えされたことを覚えていて、それを口ずさむことが次の代にできるものも選んだっていう、また厳しい、選択の仕方があったようです。何人か子供がいるとすれば、このことをどのように伝えるかっていう時に、まず胆力がなければならない。体力じゃなくて胆力、肝っ玉ですよねそれから、知力がなければならない。考える力です。そして、体力がなければならない。でどんな時にでも辛いことがあっても耐えられる力がなければならない。そして人よりも優れた技を持っているっていうことが必要であるというような、そういういくつかの条件が飲めないと子供に伝えられないというふうに思いまして、そしてセニンは先人の谷へ突き落とすようなことまでして、その中から這い上がってこう来る、それでも負けずに来る、そういうふうなことをさせながら、かなり厳しいですねことを課して、そして水ごりを何回もかけるということもいう習慣の中にあって、でそれもやり続ける、そうしたことを通して次の代に言い伝えたっていうことであるならば、かなりのなんていうんですか、信ずることがあってもいいだろうかなっていうふうに私は思っていました。